たちのジャパンへようこそ。日本人が仕事に誠実に取り組むことは世界的によく知られています。でも日本人の中にも仕事に不誠実でデータを偽装したりする人たちも確かにいます。そんな人たちが起こした事件を知れば、なんだ日本人ってダメじゃんと思うのは当然ですよね。今回はそんな思いを持つ韓国人男性が日本である大きな事故に遭遇します。その時現場の日本人はどのように対応し、彼はそれにどのような反応を示すのでしょうか。俺は40歳の韓国人男性、結構優秀な建築士だぜ。情けない話だけど、韓国の建築、土木の世界にはバカな奴が多い。それは手抜き工事の多さを見れば明らかさ。三分デパートの倒壊、ラオスで建設中だったダムの決壊など、埋挙に暇がないほどさ。俺は日本の建築、土木の世界にも興味があるから、バカな連中がいないか気にかけてきたんだ。残念ながら日本でも時々事件が起こっているね。そのうちの一つを教えよう。横浜市の大型マンションが基礎工事の施工不良で傾き、2015年の秋にデータの偽造が発覚した事件だ。基礎工事で杭打ちが重要なのはわかるよね。例えば羊羹の上にスポンジケーキが乗っているところを想像してみてくれ。そこに釘を立てようとすれば羊羹に届くまで差し込まないと安定しないだろう。ところが数本の釘が羊羹に届いていないことを知りながら、届いたと見せかけるようにデータを偽造したやつがいたんだ。建てられたマンションは実際には数本の杭が硬い地盤に届いていないわけだから、傾くのは当然さ。でもなんでこんなことにって思うよね。それは事前の地質調査で硬い地盤の一部が深い地点にあることを把握できなかったから。それで他の地点のデータに基づいて杭の長さが決められた。杭が羊羹に届かないのは当たり前だよね。しかも日本の建築業界も安全性より経済性を重視する空気ができている。新たな杭を用意して工事をやり直すことはコスト的に無理。それでデータの方を偽造したってわけ。これが事件の真相だと俺は思っている。日本人は仕事に誠実な連中だと思っていたけど、バカなやつが増えているようだ。こんな風だから俺は日本人の技術力や仕事への誠実な態度に不信感を持ってきたんだ。ただそれ以外の点では俺は日本が好きだ。特に日本料理のうまさと寺院建築の素晴らしさに魅了されている。だから時々日本旅行に行っているんだ。2016年11月もそんな日本旅行の思い出の一つになるはずだった。日本に着いたのは11月7日。この日はまず俺のお気に入りの太宰府天満宮へ。お参りをした後は門前町での食べ物も堪能。夕食は博多駅近くでもつ鍋と焼酎。あまりのうまさに焼酎を飲みすぎたよ。その次の日のことだ。二日酔いで9時過ぎに起きた俺はコーヒーが飲みたくてラウンジへ行ったんだ。すると客たちがざわついている。どうやら博多駅近くで大規模な道路の陥没事故があったらしいんだ。建築士としては現場へ行って実態が知りたい。でもフロントの人の話では現場近くの道には規制線が張られ近づけないそうだ。仕方がないからネットで現場の様子を確認した。それを見て唖然としたぜ。なんでこんな巨大な陥没事故が起こるんだ。巻き込まれた人はいないのか。いろんな疑問が渦巻いたよ。なんとか事故の真相が知りたい。そこで思いついたんだ。現場近くの建築会社には以前一緒に仕事をした武田さんがいる。彼なら韓国語もできるので詳しいことがわかるかもと思ったんだ。突然の訪問に
武田さんは心よく対応してくれた。どうせ仕事なんか手につかないしね、という。俺も少しは日本語ができるから、彼との会話は日本語と韓国語のミックスとなった。武田さんは携帯を見ながらこう教えてくれた。事故は朝の5時15分に起こり、穴は10時の時点で縦横30メートル、深さ15メートルの大きさになっている。怪我人はいなかったみたい。しかし道路に埋設されていた上下水道、ガス、電気、通信といったライフラインは大規模な損傷を受けたそうだ。怪我人が出なかったのは何よりだ。しかしそれにしても30メートルといえば6階建てのビルの高さじゃねえか。そんな大きな穴がなぜできたのか。その点を聞くと武田さんはこう答えてくれた。あの辺は地下鉄のトンネル工事をやっているんだ。でも博多ってもともと湿地なんだ。地盤は埋め立てた砂の層で緩い。その下に厚さ2メートルくらいの粘土層があって、さらにその下に岩盤層がある。そこにトンネルを掘っているわけだ。そこで俺が言う。つまり羊羹の上に水分を通しにくい紙が敷かれていて、その上に水分たっぷりのゆるゆるのきな粉が乗っている。その状態で羊羹の中にトンネルを通そうとしている。そんなイメージですか？そうだね。だから穴の開いた羊羹の上の部分の厚みが想定よりも薄かったりすると、水分ときな粉の重さに耐えられなくなって紙にも羊羹にも亀裂が入る。そして少しでも亀裂が入るとそこに水が流れ込み、今度は水の圧力で亀裂が大きくなり、一気にきな粉までがトンネルに流れ込む。こうして地表のアスファルトの下に大きな空間ができ、大規模な陥没事故が起こった。あくまで僕の推測だけど、そんなイメージだね。武田さんの説明になるほどと思ったよ。実際その後武田さんの推測が正しいと分かったんだ。でも穴の開いた羊羹の上の部分の厚みが想定より薄いって何なんだよ。杭が羊羹に届いてなかった大型マンションと同じじゃねえか。またしても事前の地質調査で岩盤層の状態を捉え損なったってことかよ。やっぱり日本人の技術力は信用できねえ。そう強く思ったよ。一通りの説明を聞いた後、武田さんとは別れた。それからの俺は事故のことが気になって仕方がない。それで今回の旅行は近場の観光名所を何か所か訪れる程度にした。基本はホテルを拠点にして事故のニュースを追っかけることにしたんだ。そんな中、日本の技術者を見下していた俺には尺だったけど、心を動かされることがいくつもあったんだ。まず感心したのは陥没事故が起こる直前の現場の作業員たちの対応だ。トンネル工事中の作業員が出水などの異変に気づき、現場の連中を素早く退避させたんだ。それだけでも迅速な対応として大したもんだぜ。だけど地上の作業員までが路面の亀裂に気づき、警察が来る前にだよ、交通規制を自主的に実施したって言うんだ。すごいじゃねえか。おかげで地下の連中も地上の車も一般人も事故に巻き込まれずに済んだんだぜ。あれだけの事故で一人の怪我人も出なかった陰には、現場の連中の適切な対応があったってこと。それを知って俺は改めて感服したんだ。韓国では現場の判断が遅れ、デパートの倒壊で多くの犠牲者が出たことがあったからな。でもこの一件だけで日本の技術者への不信感が消えるわけはない。そんなことを思っていると、9日に福岡の市長が1週間で修復すると発表したんだ。その計画は次のようなもの。最初の2日で穴の7割まで埋め戻す。そこを足場に次の3日でライフラインを修復、さらに次の2日で残りの3割の埋め戻し、地上の道路の舗装、信号機の設置などを行う。そんな計画だった。俺は
1週間なんて無理に決まってるだろ、普通数ヶ月はかかるだろと思ったよ。でも驚くべきことに、日本人はほぼ計画通りに復旧工事をやり遂げやがったんだ。特に俺がすげえと思ったのは、現場の連中のチームワークだ。穴の埋め戻しに使う土砂は流動化処理土って言うんだけど、その生産プラントを持つ会社が復旧工事の担当者から協力を求められた。すると奴らはすぐに新しい仕事は受けるなと号令をかけ、プラントをフル稼働させたそうだ。地元に貢献したいっていう心意気を感じるじゃねえか。でも処理土は水の中でも急速に固まる特殊な土砂だから、その性質上作り置きができない。しかも必要な量は3500立方メートルで、延べ780台のミキサー車が必要なんだ。もしこのミキサー車を全て並べれば5キロメートルに及ぶほどの量なんだぜ。その大量の処理土を生産した先から次々と現場へピストン輸送しなければならない。近隣からミキサー車を集めることも、集めたミキサー車をうまく連携させることも並大抵な作業ではない。この複雑な作業を連中は力を合わせてやり抜きやがった。2日で7割の埋め戻しを実現しやがったんだ。すげえチームワークって認めるしかねえじゃねえか。10日以降はライフラインの修復、そして残りの埋め戻しなどの作業が続く。テレビでは連日懸命に作業に取り組む現場の連中の姿が映し出されていた。毎日それを見ていると、奴らの仕事への誠実な態度が俺の胸にひしひしと伝わってくる。そんな思いが積み重なって、ついに13日の夜には、日本人すげえってつぶやいていたんだ。不覚にも涙がこぼれていたぜ。こうして工事は1週間で終了。俺は15日の朝、事故現場へ見に行ったんだ。目の前には何事もなかったかのように綺麗に舗装された道路。1週間でここまで仕上げやがったのか、日本の技術力に脱帽だぜって瞬間だった。気がつくと日本の技術者への不信感は完全になくなっていた。自分でも不思議なくらいにね。あれからもう数年、あの時日本人が示した技術力とチームワーク、仕事への誠実な態度は今も俺の胸に刻み込まれている。もともと優秀だった俺だけど、日本人のこの素晴らしさを見習って仕事に取り組んできた。今ではトップクラスの建築士として、顧客からも会社からも高い評価を得ているんだぜ。8日にあれだけ大きな陥没が起きて、14日には復旧か。チェコでならまだ工事が始まってすらないぞ。日本はやっぱり学ぶ価値がある国だね。政府の仕事が段違いに早いもん。私の国も日本みたいになってほしいよ。これが日本って国なんだよ。日本以外なら責任の所在の追及だけで下手すれば1ヶ月かかる。それから一番安い請負業者を探してって感じだよ。しかもだよ、復旧工事の信じられないような速さにもかかわらず、福岡の市長は不便をかぶった人たちに謝罪をしたんだよ。いくらなんでも礼儀正しすぎるだろう。自国の建築土木の世界に不満を持ち、日本の建築現場での手抜き工事も知ってしまった韓国人男性。そんな彼が陥没事故の復旧作業に懸命に取り組む日本人の姿に触れ、その技術力とチームワーク、仕事への誠実な態度に感銘を受けました。そうした日本人の長所を見習って優秀な建築士として認められている彼のような建築士が増え、韓国の建築土木の世界から手抜き工事が完全になくなることを願いたいですね。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんのご意見や感想をコメント欄へお寄せください。
またよかったら高評価ボタンシェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。